はい、今日なんですけど、映画ブルーファイトに出演していただいた、山田孝之さんと矢部恭介さんをお呼びして対談をしていきます。お願いしまおす。願いします。お願いします。すごい豪華ないやいやいや。お二人に今日の企画は、ケンゴクさんの協賛で実現しました。ありがとうありがとうございます。それと、ここがドマドマ宮益坂店の、撮影協力で、やっていきます。お願いします。お願いします。じゃあ早速、はい、乾杯しましょありがとうございます。う。お願いしまあす。あ、お願いしお願いしまます。す。お願いします。ああ、ガチなやつ。いいですね。ガチですね。ガチなやついいですね。いやー、映画、出演ありがとうございました。いいです、こちらこそ。僕はもう出演っていうほどでも。すごい出方してるからね。確かに。ほどでもないですけどね。しかも友情出演ですよね。いや、まあ、それはね、三池さんと。三池監督ですし、みくるくん。ね、はい、ありがとうございます。発起人なんで、いつもブレイキングダウン楽しく見させていただいて。そうなんですよ。ブレイキングダウンをね、お一人で会場に見に来てくださってて。そうですね。あ、まあ、ペーパービューでももちろん、今までまでも見てます。めちゃめちゃ意外だった。だから、あ、本当ですか。うん、だって僕昔からめっちゃ格闘技見に行ってましたよ。まあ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 、いや、そうだけど、うん、俺は逆にその格闘技番組とかをやってて、はいはい、でブレイキングダウンの存在知らなくて、うん、でうちのマネージャーがめちゃめちゃ好きで、うん、でそういえば矢部さん、ブレイキングダウンって知ってますって、何それってなって話聞いて、で正直僕はね、ちょっと懸念してたんですよ。うん、はい、まあ、もちろんアウトサイダーの頃も知ってて、はいはい、で、あ、でもそっか、さくらみっくるがやるんだ、って言いながらも、ちょっと見たらもう、やかり方がすごくて、オーディションの。僕は世の中で一番生きてるガキが嫌いなんで、これはあかんわと思って、ただなんか、どんだけ嫌いなんだろう、俺は、この子たちを。と思って、なんか見てたら、なんかどんどん好きになってた。めちゃくちゃ自分張ってるやん、みたいな感じになって、大好きになってってっていう感じだったんですね。ありがとうございます。お、ありがとうございます。この間ね、コメンテーターもやっていただいて。あ、はい。そうですよ。僕がでも聞いてた話は、はい、その映画のことのちょっと番宣的な感じで、はい、お願いしますって言ったんですけど、はい、何一つ映画の番宣を振られることなく、ただただ楽しんだってどうでした、実際見て。いやー、もうすごかったです。その控え室がちょうど選手の、はい、皆さんの控え室というか近くて、もうみんなこうミット打ちから何から、はい、もう本気でやってて、はい、すごいなと思いつつ、僕もやっぱ気になる選手たくさんいたので、はい、はい、初めてお会いする方もいたので、うん、割と積極的に声かけに行って、ヒロ・ミカワ選手とか、はい、はい、ミカワ爆笑こって会釈されたんで、あ、これはと思って挨拶に行って、応援します、頑張ってくださいって言ったら、いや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 、見てますよって言われて、いや僕も見てますっていう感じで。でもめちゃめちゃ初めて来たと思えないぐらい馴染んでましたけど、ね、会場にもうなんかすごい楽しかったです。なんかもう皆さん声かけてくれてね、映画に出てくれた選手もいたので、うんうん、はい、もうご挨拶とかさせていただいて、うん、もう特にいじめられっ子企画の、はい、あの子たちにも試合終わった後、あ、本当ですか、はい、で声かけに行こうとしたら、試合終わってるのにずっと練習してるんですよ、シャドウとかして。終わったのに、終わったのに、だからなんか悔しかったって言って、いやでもすごかったよっていうふうに言ったら、うん、いや僕があそこでもっと前に出ればみたいな、うん、おそういうことなんだって。いや怖いっすけどね。怖いよ、ウルタさんとタカさんとね。そうよ確かにいややっぱりね、いじめられて、僕も経験があるのでいじめられてた、うん、だその構えられた時にどうしても目をつぶってしまって守るっていうのが先に出るので、はい、うん、はい、やっぱ目を見開いて殴りに行くっていうことがどれだけ難しいことかっていうのは分かるので、うん、本能ですからね、目閉じるのは。そうそう、もうなんかもう第一試合のもあれからもうかなり、うん、もうキュンと俺はしてて、うんうんうん、多分俺の中では、まあ、言ったら慶之介君よりもブレイキングダウン最高って言いたかったんですよ、ずっと、うん、はい、もうそれぐらい感動しました、うん、いい企画でしたね。めちゃくちゃいい企画、うん、ちょっとレモンサワーのおかわりだけもらっていいですか。ちょっと緊張してます、矢部さん。ちょちょ、めっちゃうまいよなんかあんまりお酒入ってなくない？あ、じゃあ濃いめで、濃いめでお願いします。あ、いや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 、固めで、固めでお願いしますいや僕はもうクローズお二人いや、お恥ずかしい、されてる時に、当時僕暴走族の時でしたからね。おー、暴走族だって映画見るんすね。見ますよ家でですよ。ああ、はい、107年とか。だって僕今40歳で、うん、あれ撮影してた時23歳ですから。23だよね、うん、そうだよね。いや、あれのせいで結構みんなその当時のヤンキーたちがこう
あんま人は簡単に死なないと思って痛いになったんですよ俺。鉄パイプあれのせいでって言わないでください。そんなこと言ったらブレイキングダウンのせいでなっちゃうから。それもあるんですよちゃんとね。監督はどうなんですか、その当時と変わりました、あのクローズの時と十何年経って。いや僕から見ても何にも変わってないし、うん、それこそ、うん、そうですね、僕は三池さんが一番最初が喧嘩の花道という作品でご一緒させてもらって、その時に俺が23ぐらいですから28年ぐらい付き合いがあるんですけど、うん、何にも変わってないです、うん、もうとにかくその現場で、はい、こう演じる人スタッフ、うん、みんな一日を終えて、ああいい仕事したなと楽しんで帰ってもらえるのが一番だっていう、すごいですね。新池さんってその当時ですら僕聞いてたのは助監督時代にいろんな伝説が実はあるんですよ。あ、まあ言え本当に言えないんですけど、うん、YouTube でも多分言っちゃダメあのすぐブチ切れる、はい、そんな人に見えないですけどね。そうなんですよ、うん、見えないですけど若い頃はもうでもなんか一回ブチ切れたみたいな話聞きましたけど。え、現場で、はあ、あ、そうなんだ。現場でブチギレたのもありますし、オーディションでブチギレたっていうのもありましたけど、ね、はい、全然想像つかないですね。いや、ガクトさんもねおっしゃってたんですけど、主演組がその合宿状態のラスたちのところで初日からあって、やっぱ緊張感を持ってものすごくやってたんですよ、はい、ラスたちって伝わりますか。あだからまあ最後盛り上がるアクションですね、最後ラストの立ち回り、はい、でそこでやってて、で毎日のように死に物狂いでやってたんですね、うん、2日遅れてその仲間たちが来るっていう、うん、でその時にやっぱりこう若い子たちなんで、そのセットとか組まれてるものにやっぱ感動するんですよ、うん、すごいなっていう、美術でこんだけのものを作るんだっていう、うん、でちょっとワクワク感みたいなのが出ちゃってたんで、はいはい、で監督がその説明をする時もちょっとみんなが浮き足立ってる、はいはい、でそんな中でやっぱせいやもなんか「おおすごいっすね」みたいになってて、はい、で「聞いてるか聞いてるか」みたいになって「はい、ああ聞いてます」みたいな感じに助監督も言ってたんですけど、うん、監督が「さあ俺つなげ!」みたいな「演じるのちゃんとしろ!」っていう、急にだから僕らも「えっ?」と思って、うん、見たことないですね、はい、そんな、人が説明する時の「演じるの的なのか!」でもみんな顔引きつって、はい、すいませんみたいな感じになって、でも監督せいや君たちに言った後振り返って言った時めっちゃ笑ってた。いやすごい想像つく、もうサングラスしてるからそれは分かる、っていうそのちょっとビビらせたよちょっと緊張感持たせてってなって、ただ緊張感は通り過ぎちゃって、もう顔引きつっちゃってテンションがすごい下がっちゃったんですよね、うん、みんな、うん、本当に監督が怒ったみたいになったんで、俺も慌てていって違うからねっていう、その怒ったんじゃなくて、緊張感持ってやりなさいって言ってるだけだから、うん、あの、へこまないの。へこまないし、テンション下げないのって。それを言われたことで、よっしゃ、俺らだって、監督には負けないぞって気持ちで、あげてくださいっていうのを、下ろしてっていう。俳優担当のプロデューサーやってますね。エキストラ担当とかやってます。三池崇という監督の、演出の仕方って改めてこうなんだって人によって変えるタイプ、うんうん、それ完全に演出ですもんね、うん、その場での、うん、だから自分のやりたいことがある子だったらもう自由にまずやらせるし、どうしたらいいかなって思う子には一緒に寄り添って、なるほど、ね、こういうふうにしてもいいんじゃないってなりますし、やっぱ洞察力がすごいんでしょうね。すごいですね。今回なんか主演の子たちがね、無名の子っていうのは、あれはどうなんですか、はい、映画的にはあんまないですよね。いや、なかなかないんじゃないですか、この規模で。ね、素晴らしいですよ。うん、でも、そうあるべきだと僕は思いますし、うん、チャンスって絶対にあった方がいいじゃないですか。だから僕はオーディションっていうのはすごく大賛成で、売れてるスターだけでずっと固めて回してるんだと、なかなか、まあ、ビジネス的にはいいんだろうけども、で、ファンは喜ぶけども、やっぱ新しい人たちがどんどん出てくる場も作らなきゃいけないと思うので、オーディションってのは素晴らしいと思います。だから本当にその三池さん曰く、今にしかできない、うん、この瞬間にしか収めることのできない、うん、やっぱ輝きを持ってる、はい、うん、そうは要はキャリアを積んでいくと、お芝居を覚えていって演じるっていうことが先行するより、だから本来の自分自身の持ってるもの、その人の良さみたいなのを監督がもう魅力さえ出せば輝くっていう風に、まあ興行
収益的にどうなのかですよね。ちょっとリスクはありますよね。やっぱ主演の人が有名だから見に来るみたいなやっぱ多いじゃないですか、うん、あるはあるけどもですね、うん、まあ、成功しやすいですよね確率的には、はい、ファンがついてるから、うん、原作が売れてるとか、うん、でもブレイキングダウンにファンがいっぱいいますし、はい、その何百万再生回ってるオーディションとか、まあ、その全員がもちろんこれはまた別物なので、映画は別のストーリーがありますけど、みんなが来ることはないだろうけど、格闘家になる人もいる中でブレイキングダウンの流れで俳優としてのスターが生まれていくのもまあ間違いなくいいことだし、そこのシェアはあるだろうなと思いますよね。なんか俳優さんって結構ね難易度高そうですもんね。どうですかね。普通になんか格闘家になる方が全然簡単そうじゃないですか。いや怖いもん。絶対一度も俺は殴りたくないし殴られたくないもん。いやそれこそ俳優さんはもうチャンスがめっちゃ少ないイメージありますけどね。なんかもうほんの一握りがなんか売れていくみたいな、まあ、個性が大事だな。個性が十人十色っていうように、うん、もうタイプが違えば違うほど、はい、それはもう役者全体の世界の幅の広がりにもなるので、うん、だからまあ正直せいやが芝居うまいとは僕は思ってないです。まあ、まあ基本的にうまい下手っていう表現はあんまりしないんですけど、はい、ただはっきり言ってこれできない俺にはっていう、この表情この動き顔いいですよね。そう、これはすごいなって思っちゃうんですよね。何考えてるか分かんないですよ。そう、芸歴が長いとか浅いとか関係なくやっぱ見ちゃう、追っかけちゃう。でアドリブみたいな感じで監督にあのセリフ言っていいよって言われて、はい、はいって張り切って言うんですけど、はい、もうテンション上がりすぎて滑舌悪すぎて何言ってか分かんないです。確かに俺、うん、あれ見たけど何言ってか分かんなかったです。でもなんかそれがいい、そのハッて言っちゃったっていう、はい、で言っちゃった後になんか言っちゃったみたいなところが本当に生きるというか、これ普通に役者だったら滑舌よくかっこよくとか、はい、考えて言う子もいるだろうなっていうのを、うん、まあ、それができるって素敵だなって思っても三池さんがどんどん気に入っちゃうっていうか。いや、ブレイキングダウン選手一番ね出演多かったですもんね。だ僕正直オーディションから行ってブレイキングダウンの方々もオーディションにも来てて、うん、でやっぱちょっとまあ揉め事というか、やっぱこうね自分をアピールするためにやるんですけど、マジでせいやだけは何一つしてない、うん、そのブレイキングダウンらしさを、うんうんうん、普通にオーディションに来ましたっていう、ガチで売れたかった。そうそう、ガチでなんとかやりたいって思ってるからもうすごく可愛いと思って、はい、本人はなんかすごい本気らしくて、うん、僕になんかこうおんぶに抱っこみたいな感じじゃ中学の一応一個年上なんで、うんうん、そうですね、はい、でももうね今回の経験で、うん、もう俺は俳優になるんだってめちゃめちゃ生きてて俳優は自分で俳優だって言えば俳優ですから、うん、女の子と飲んでると職業俳優って言ってもうええってまあいいんじゃないですか好き言うていいなぁ。そうなんだ、名乗れば俳優です。いやでも映画に、はい、実はまあ数多くのブレイキングダウンの選手たち、はいはい、出てましたね、出てるんですけど、はい、やっぱりね、そう、なんだろう、個性なのか、うん、色気というかやっぱすごいんですよ、うんうん、なんか撮影する前は監督にここにやってとかアクション部にこういうふうにやってくださいって言われて、いやできるかなとか、おおやれやれよみたいな感じのそのなんかノリはあるんですけど、はい、そのテストとか本番になった瞬間のその目のスイッチ、まるでこうゴングが鳴ったのを聞いたかのように、もうモニターから見てても監督と二人でめちゃくちゃかっこいいですねっていう、もうニヤッと笑いながら監督が、これですよね、これが役者に渡せない本物感なんですよねっていうのを実はものすごい言ってて、どうしても役者って芝居になるので、なんかこうリアクションとかでもすごいですけどね、それも。いや僕はもうできないですね、やっぱ。いや全然あれですよ、そのね、少年院のところでも来ていただいて、いやあれも僕ね何も台本読まずに行ったんですけど、うん、まあ、自分が言った言葉じゃないですか、うん、で自分の役なんで、うん、それでもやっぱダメでしたね。いや緊張したってことですか。緊張もするし、なんかその表現が恥ずかしいですよね。ああ、まあまあそうですね、まずはやっぱそこですからね、恥ずかしさをなくすっていうところが。でも今回に限っては、ね、だって朝倉未来自身での登場だから、まあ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 、そうですよ、上手い下手ないんです、はい、そうですね、はい、まあ、逆にそのままやってほしいって感じです、うんうん、そうですね、
いつもよりはちょっとマシだったかなと思うんですけど、うん、まあ、龍が如くとかはひどい。それもだってわざとやったって。いやいや、わざとじゃないです。普通にやってましたよ。まあ恥ずかしいですよね。うんうん、特にね、昔からなんかその YouTube でなんかその演技の練習みたいなのやったりするときに、うん、友達は笑ってくるじゃないですか、あれ。はいはい。うん、だからその初の映画撮影はやっぱ皆さん真剣だったんで、うんうんうん、そこはちょっとね、恥ずかしさ、うん、少し薄れましたけどね。うんうんうん、僕はあのブレイキングダウンのところでやっぱ溝口さんのね、はい、下手すぎましたよね。溝口さん、まあ普段からちょっとこう、はい、なんだろう、多分考えながら喋ってるから、はい、ちょっと固めじゃないですか、うん、いや棒読みなんですよね、一番。それがなんかあのさすがにあの時はもうちょっと硬かったですね。そうそう、うん、でちょっともうあの言ってるようにカメラを意識してるっていうのがものすごく見えるんですよ、ね。はい、もうそれをもう三池さんがかいいですねいいですよね、それがいいんですよ、言ってるのが。でミクル君にずっと「え下手じゃない?」とかってこう言われながら「いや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 」って言いながら、めちゃめちゃ下手なんですよね。なんか案件とかもあるじゃないですか、はい、例えば協賛で、はい、なんか読まないといけないカンペみたいなの読むと、はい、マジで棒読みで、うん、素直な人なんですね。だからちゃんとちゃんと言わなきゃっていうね、伝えなきゃっていうのがあるからかもしれない。協賛だったら特にそうですね、だからもうそれが連鎖するわけ、うんうん、だからもうそれがカイ君の方にも連鎖して、うん、もうカイ君がもう言う前からなんかもう笑っちゃってたりとか、うん、あ、ちょっと待ってください、ちょっと待ってくださいみたいになって、カイ君ゲラですよね。ゲラだけど、ゲラですね、はい、すっごい緊張されてた感じがね、あってめちゃくちゃ良かったですけど、うん、まあ、そこにね、はい、まあ言ったらまさかの登場ですから。いや本当同じシーンに出させていただいて、いやあれ嬉しかったですね。びっくりですよ。いやあれも本当偶然で、すっごい偶然が続いたんですよ、うん。僕が前に撮影していた映画ので共演した方、うん、でその方としばらくした時に、うん、ご飯でも行きませんかって言われて、うん、あ、じゃあぜひ行きましょうっつって、うん、でそのご飯行く前にちょっと僕知り合いがこうなんかスーツとかを作ってるんで、うん、よければ一緒に行って作りませんか、うん、あ、ぜひぜひっつって行った場にあのブレイキングダウンガールの子がいて、うん、で、あ、見てますよって知ってます、うん、みたいになって、でそのままそのみんなでご飯食べ行って、うん、でしたらこの誘ってくれたこの方がいきなり帰っちゃったんですよ、うん、ゲームしたいからっつってニャイリンさんと僕になって、はい、で2人で、でいや、そしたらそのニャイリンさんが知り合いのなんかがクラブイベントをやるから一緒行きませんかって言われて、うん、ああいいっすよっつって、軽いっすね、軽いね、すごいキャッチーなポップな、初めて会ったニャイリンとクラブに行って、もう危ないな、もう取られたらどうするんだろう、やばいですよ、何も悪いことしない、まあ、もちろんね、もちろんそうだけど、なんかその中でなんかこう、うん、三池さんで今やってますよねブレイキングダウンの映画みたいになって、したらなんかいつまでやってるんですかみたいに言ったら、ちょうどあさってとかみたいな、うんうん、もうすぐキンキンって、うん、あ、そうなんだ、なんか通行人でもいいから、うんうん、なんか出れたらよかったなみたいな会話したら、そのみんながこうなんか連絡を取り出して出るかみたいになって、うん、であの日が最終日だったんですよね、うん、撮影、うん、でそこはちょうど行けるってなって、うん、フラッと行ってただ参加したっていう、オーディションですもんね、オーディションのシーンですね、もうざわついてましたからね現場、急になんか明日明後日になんか山田孝之来るらしいっていうのは来るっていうのはって言って、いやなんか出るらしいってなって、うん、で監督にえどうするんすかって時に、役がないですよね、もういやーどうしましょうかねみたいな感じになって撮影終わる数日前はね、新たな役ないですからね、そう、もうだから出るんだったらとか衣装部とかもう装飾とかもうみんなに、で監督どうされるんですか、どう出るんですか、なんか衣装用意した方がいいんですかとか、うん、ちょっと今考えてますみたいな感じで大バタバタよ、それはニャイリンのせいです、いやいやいや、バタバタしたのはニャイリンのせいです、いやいやすごいなと思ってでもなんかもう割と三池さんも本当に喜んでるっていうか、いや嬉しかったな、でもなんかちょっとどうせだったら贅沢な使い方したいっすよねみたいな感じで、ただまあね、映画作品見ていただければ分かりますけど、あんな出方するなんて、すごい使い方ですよね、すごい使い方っていうか、なんかそこっていう、そうそうそうなかなか衝撃ですね、だから、はい、周りのね、だからそれこそ出てた役者さんたちも知らずだったので、ああそうなんですね、後に、え、なんか矢部さん高行き出たって本当ですかみたいな感じで周りに聞かれて、あ、来てたよっていうことがあったり、もう他のクローズとかに出てた役者さんから連絡が来て、結構みんな出てますね、あっくんとか、いや、そうだ、だったら俺だって行きたかったっすよみたいな、いや、だったら行動しないと、そうそう、いや
いやそんなみんな出てるしみたいな感じの声もすごい聞いたので、うん、あみんなやっぱりブレイキングダウン知ってるんだなと思って、うん、まあ見てますよね、まあ、僕は言っても4からですけどね、見出したのは。あでもまあ4からが一番バズってますね。まあそうですよね、こうオメションが出てきた時に、ね、あそこからもう全部見てます。その時でも本当選手がバーっていっぱいいたから嬉しかったね。外平僕に声かけなかったんですけど、うん、まあ宮崎じゃないですか、隣っていうのもあって、鹿児島で、鹿児島だもんね。彼のあのなんか不器用な感じがすごい素敵だから声かけようかなと思ってたけど、うん、ガッチガチになってたじゃないですか、うん、だからなんかもうあ声かけらんねえと思ってもうでもやっぱ久しぶりにというか、うん、すぐ圭之介くんが挨拶に来てくれて、はい、お久しぶりですって言って。圭之介さんも出てるんですよね、クローズ。クローズ02で、はい、あ、そうだそうなんですよ、うん、あのそれこそ芹沢軍団が屋上から今度追いやられてというか、うんうんうん、トイレ2です、2ですね。そう、2で、トイレがたまり場にするんですよ、はい、でそのトイレに入るのにその門番がいて、その金を払わないとトイレを使わせないっていう、うん、そのお金を徴収してるのが圭之介君、はい、そうだ俺それ知らされて見たんだ、確認したんだ、うんうん、でパッて映って「おっいた!」みたいな本当に思いました。当時チャンピオンじゃなかったですか、はい、アイサイダンね、うん、だから、後にクローズ02が公開される前にアウトサイダーの両国国技館大会で、うんうん、そのハーフタイムというか休憩の時に前田明さんと三池さんと俺あのリングの上でなんかトークショーみたいなのやってましたね。やってて、でも本当に前田さんの言ってることが全然わからなくて、うん、いや分かって聞こえないですよ、ね、そうそうそう、だから、はい、あれ電話だともっと聞こえないですよ、だから電話出ないようにしてます何言ってるか分かんない。前田さんが多分オーディションの時の来たやつ見ましたもん。もうリグルも全然電話出ねえじゃん。あれ面白かった。出ないんですよ本当に。めっちゃ面白かった。僕らその時もちょうどアウトサイダー見てて、うん、僕まだ出てなかったんで、うん、感慨深いですね。僕は本当にこの山田孝之という役者は実はもうこれからの役者さんにとっては一番お手本になる人だと思ってます。あら、どこなんですか、なんですかいきなり先輩、本当にもう何がすごいってちょっと濃いめのやつを硬すぎたから、何がすごいって自分の癖を役に出さないんですよ。確かに例えばそうそう、ね、山田孝之って今喋りながらこう割と身振り手振りとかする人なんですよ、うん、人だ、うんうん、じゃあ他の役でやった時に、はい、そういうジェスチャーって一つもないんですよ。だから自分自身の癖を知っててその癖を取り外すことで違う人に向かっていく。やっぱり使い慣れた言葉とかあってどっかで出ちゃうんですよ、はいはい、だ俺とかも、はい、もう普通にもうにそれセリフなんか矢部恭介なんか分からんよみたいな感じなこと多いんですよ、はいはい、役で。だから山田孝之はそれをちゃんとできるっていう。でも人狼めちゃめちゃ弱いですよね。そうなの？嘘めっちゃ下手なんで。人狼になった途端喋らなくなるんですよ。いやもう強いんですよ。ああ、そうなんですけど。わかる気がするなー、強いのは。だってほら表情変わんないですもん、普段。僕はもうすっごい挙動るんで。結構それはありますね、よくさ俳優さんなんだからこの人騙すこと得意なんじゃないの、はいはいはい、みたいな。そう人を騙す欺くっていうのは全く別のスキルで、うん、上手い人はいる、うん、下手な人はいる、うん、中でどっちかというと僕俳優って自分を騙すのが得意なんだと思うんですよ。あなるほど。本来自分だったらこう思うんだけど全部置いといて、うん、この役だからこういうこと言うよねっていうのを全部落としていくわけだから、うん、だから役があると別にフリーでもいけるんですよ、うんうんうん、でも山田としてる時って役がないから、うんうん、もうだすっぱだかで置かれた状態ですよ、武器なしで。そうなんです。でもインディアンポーカー強いよね。インディアンポーカーあの、はい、こうやってやるやつですね。 あれほとんど運じゃないですか。いやでも僕はそれですごいあの昔テキラ飲まされた。いやっていうか飲まされたってなんだ。飲んだんですよね自分で。いやまあまあまあ、まあ、負けたら飲みましょうかみたいな。あのはっきり言いますけど、うん、僕は強いんじゃなくて矢部さんが弱すぎる。そうだから全部出すじゃないですか矢部さん。ありがとうございます。なんかね、なんかなっちゃって、なんか矢部さん買えないんですか、買えないんですかって言われて、え買えた方がいい、いや、なんとも言えないですけど、僕だったら買えますね、分かった、買える。素直すぎるの。人狼も弱いですね、じゃあ。じゃあ弱い、めっちゃ弱い。俺も多分弱いと思うんです、多分。え、うん、ちょっと危ない。みくるくんとはなんかちょこちょこ会ってて、はい、こういう風に機会をもらえるまでの間に、うん、で、なんかやっぱ、まあまず強いし、で、
ビジネスも上手だし、で歌もめっちゃうまいんですよ。知ってます？知ってます。知ってます。はい。あの YouTube の方で。そういうのを見てて、はい、でそのやっぱ人狼を飲みの席だったんですよ。やろうってなった時に、うん、これはマジで勝たなきゃと思って、うん、まあ言っても俺もまあ俳優だしみたいな思ってたんだけど、うん、全然勝てない。めっちゃ強いんですよ。その時は特攻隊長もいたんですけど、特攻隊長も強いんですよ。でボロボロ負けて、その後撮影込みでもやったけどもう全然無理で。なんか一個俺朝倉未来に勝ちたいんですよ。一個も勝てないんですよ。いや言ったらね、芝居とかって勝ち負けないじゃん。ないんですよ。好きか嫌いかとか勝てるもんが一個もないんですよ。そうだよね、そういうことだよね。白黒しないもんね、結果として。一応探してはいますよ。勝てるものも日々の生活の中で。いやいや、たくさんありますよ。あ、それちょっと見つけたら教えてほしいな。俺これなら朝倉未来。やめさ、見つけました。俺朝倉未来と倒せる。勝てるかもしれないっていうのは。でも多分それもし一回やって俺勝ったとしたら、うん、すぐ次、うん、感覚がすごいじゃないですか。すぐ負けるんですよ。ああ、なるほどなっていうね。もう常に俺は見つけて一勝して二戦目はやらない。やらない。別のもの。次のことずっと。ずる。見たことないけどなんか料理とかもうまそうだもん。いや、できないです。あ、できない。できないです。でも俺もできない。できない。でもさ、もう魚とかさばくでしょうよ。魚さばくでしょ。でもめちゃめちゃフランクな方でね、他のなんか大物俳優さんとかと違いますよね、うん、なんか。それでもなんかシャイな人とかはやっぱいるから、あとはなんだろう。初めて会う人にどこまで気を許していいのかっていうのもやっぱそれぞれで、まあまあそうですけど、僕はなんかまあ何が起きても最悪騙されても死ぬことはないだろうっていうのがあるし、うん、まあ一期一会の方がやっぱ大事だなと思うから、とにかく喋っていきますね。いや、もう酔っ払った、まあ、お酒強いんですけど、うん、酔っ払ったら酔っ払ったらめちゃくちゃおもろいですから。矢部さんやめてくださいよ、みくるくんの方が強いんですよ。酒も酒も強いやめてくださいよ。マジか。一個一個俺の弱いとこ出さないでください。そうなんだ。いや、でももう酔っ払うとめちゃくちゃ面白いから、うん、俺もなんか酔っ払うとなんかこうバーとかで飲んでても、うん、やっぱ店員さんとかで女性の方とかいたりすると、もう俺はすぐそっちにちょっかい出したりするんですよ、うん、かわいいっすよねみたいなってするともうやっぱ酔っ払ってるっていうのもありますから、うん、もう気がついたらおいジジイって呼ばれてます。ジジイやめとけ、ジジイやめとけって。え、俺に言ってるまさにこれエロジジイ。はい、乾杯っつって、あ、はいっつってこうやって飲んでたりとか。それぐらい言わないともうね、もうお熱になっちゃってる。もうだからそれをだからこう組み込んでくれるというか、うん、だってそれ言ってこなかったら本当にあいつずっと女の子と喋ってるけど、うん、あのさやばないっていうのをそれ笑いにしてくれるっていうか、バンバン来てくれるんで、そういうタイミングとか絶妙なんですよね、うん、でもなんかベロベロに酔っ払って、ちょっとあまり言える話でもないですけど、なんか代官山の方かなんかで朝方だったんですよ、はい。で、信号待ちをしてて、まあ、車もちろん通ってないです、朝で。で、まあ、ただ赤だったんで。そしたら、なんか、体育座りして。道で？はい。あの、歩道の方で。はい、その、信号待ってる時、はい。で、体育座りしたら、今度、なんか、気がついたら、なんか、こうやって、地べたに寝てるから、はい、ちょっと、高木、お前、やめろって言って。ちょっと立ちなって言ったら、矢部さん、もしこの先が、海で、ここが砂浜だったらと思ったら、気持ちよくないですかって。何を言ってんのお前。めっちゃ酔ってますね。何を酔ってるんだって。どう見てもどうなんだよ。まあ多分20代の頃でしょうけど。ほんでグググって笑いながらタクシー拾って一人で帰ったっていう。そのなんか寂しかったんですかね、その分かんないけど。ロマンチックな感じ。そう何を言ってんだって。じゃあ矢部さんお先ですって言ってタクシーで帰って何やが何やったやろあれと思って、うん、っていうようなことがあったりとかするんで、うん、めちゃくちゃ面白いぞと思って。酔うとそんな一面があるんですね。ベロベロになってたけど、うん、まあ、でしょうね。ベロベロの心見たことないですね、僕。何度か一緒に。あんまならないですね。うん、まあもう、そこまで限界に行くと、スコってこう、落ちて寝ちゃうんで。まあでも、シュランじゃないですね、そもそも。うん、確かに。それは全然。真摯ですよね、誰に対しても。うん。誰に対しても、なんで、すごいなって思います、ね。いや、もう自由にやってます。うん、いつもクエン酸を持ってね。あ、で、なんか、変な、なんか、スパリブでしたっけ。あ、スパリブをいつも渡してくれるんですよ。はい、ええ、あ、僕も、あの、今日も、はい。俺もなんか、高木に教えてもらって、はい、そこから。矢部さん、あの、バンド系に広めてるんですよね。そうそうそう。バンドマンはもういつもフェスとか、僕行くと、矢部さん、あの、いただけますかって言って、いただけますかって言って、やばい言い方すんなよっていう感じで、はい。もうスパリブはみんなバンドマン今飲んでます。全然食べないですね。そうですね。あの、多分ずっと喋ってる。確かに。喋り出すともう、ずっと喋って止まっちゃいますもんね。
撮影お疲れ様でした。あお疲れ様でした。お疲れ様です。あれなんか楽しそうに何やってるんですか。あ、これですね、あのおなじみのゲーム建国です。あれ、矢部さんも建国やってるんですね。そうなんですよ、最近なんとなく入れてちょっとハマっちゃってるんですよ。結構ちゃんとやってますね。しかも僕たち兄弟使ってくれてる。そりゃもちろんですよ。せっかくなんで一緒にやりましょう。おっ、ぜひぜひお願いします。お願いします。映画ブルーファイトのメインスポンサーも建国に決定。今回は少年院の教官役をやられたっすかね。はい、教官役はやったことがなかったので、うん、でまずまあ三池さんの方にこうやってほしい。やっぱ教官とはいえ人なので、まあ、その中にはまあいい人もいれば、まあ、ちょっとひねくれた人とか、うん、まあ、いろんな方がいる中で、まあ、僕はそのどちらかというとこう見守る、うん、いい側というか、なんですけど、はい、でもなんかこうセリフしかり、なんか自分の思ってることに非常に近いなっていうのもあったので、すごく入りやすかったですし、未来ある若者たちの中で何かこう社会や環境やそういったもので、まあ間違って入ってしまったとかっていうこともあるだろうから、なんか彼らのその姿をずっと見ていくと、その主演の子たちもそうなんですけど、その役柄として、あ、まだ何かこう探す環境にない、うん、何がやりたいのかとかどうしたいのかっていうことに気づけなかった人が、こういったところで次を目指すものがあればいいなっていうふうには思ったので、逆はすんなり非常に入れて、うん、ただやっぱり厳しい中のものっていうのもあるので、はい、当時のいろいろ来てくれているアカデミーの子たちとかは割とこう距離をちゃんと取るように、うん、僕は割とあの出演する人はエキストラの方とか関係なく声かけて、うん、わってみんなでやろうねっていう感じなんですけど、だからそこからは距離取ってちゃんと共感とっていう、距離はしてたっていうのがあって、だから逆にこう主役の子たちにとっては難しかったですよね。その役で入ってない時っていうのはもう付きっきりで僕は撮影現場ずっと毎日いたので、はい、でまあアドバイスしたりとかしてたんですけど、はい、役の時になるとやっぱりそこを話すので、はい、だからこう分からなくて、矢部さんみたいなのこう来て、うんって言いながらちょっと離れていくと、うん、なんでかなっていうのが、ただ撮影を重ねていくと、あ、役の時は矢部さんこう距離取るんだみたいな感じで空気を接してくれたりとかもしてくれたんで、せいやもすごい慕ってましたよ、なんかすごいいい人だっていやいやいや、俳優になるわけですからね。俳優になったわけだから先輩、え、ちなみに少年院は入ったことはないんですか。ないですよ、僕は、うんうん、僕はないです、はい。まあでも実際本当にいい教官と悪い教官っているんで、うんうんうん、確かにあの映画ではちゃんと再現されてたなっていう、まあ、悪い教官のね、もうデフォルメされてるというか、うん、すごいよね、やっぱ一ノ瀬渡るという。本当にいます、ああいう人。あ、そうなんですね、うん、ああいう人いますね。そういう教官のせいで僕1ヶ月伸びましたもん、期間が。うん、ああ、じゃあそういう意味ではそうなのか。ミクル君どのぐらい入ってたんですか。僕は1年半ぐらいですかね。あ、長っ、はい、やっぱそこでも要は結構規律というかいろんなルールをから外れて、はい、そこに入ることになったわけじゃないですか、はい、で外の世界よりももっとバチバチ厳しいわけじゃないですか、はい、そこで結構なんかこう叩き直されたみたいな部分はあるんですか。いや、全くないですねそこに関しては別に、いや、なんか少年院って別にそんな構成できる場所じゃないと思いますね。僕はちょうどなんか母親が面会に来てくれたことが、うんうん、なんか変わったきっかけというか、うん、結構1時間ぐらいかかるところに毎月来てくれて、うんうんうん、でちょっと迷惑かけられないなっていうので、でそのタイミングでアウトサイダーが流行ってたんですよ、うんうんうん、だからアウトサイダーだよみたいな感じで。なるほど。格闘家にシフトチェンジできましたけど、いや、どっちかというと格闘家になりだしてからなんですかね。はい、そうですね。やっぱ練習が毎日厳しいのがあるわけだし、全くレベル全然低い話だけど、この高校で喧嘩になって停学食らって、停学明けに父親がその校長とかに頭を下げたのを見て、うん、うわ、かっこ悪いなって自分が思ったんだよね。あの、自分のことだ関係ねえ、俺とあいつの問題だじゃないんだなっていう、うん、中学ぐらいだと義務教育だし、
俺らってやり合っても別に関係ねえっていう、先生がやめなさいとかってなっても別になんてことはないっていうことが、なんか高校になると定額っていうものがあって、はっていう、うん、なんで学校休まなあかんねんみたいな、行って暴れたいんですけどみたいな、うん、まあ、ありながらもやっぱりその親が出てきてこの対しての責任を取るっていうのを目の当たりにした時に、ああこれはもうちょっとダサいっていう、うん、自分のやったことで自分が詫びるんじゃなくて親に頭下げさせるっていうのは違うなっていうのはものすごく感じたとはありましたね、うんうん、今回の映画の中の2人の母親はめちゃめちゃ ね、うん、ね、子供に寄り添っていい、うん、いい母親でしたね。そう、あのかっこいい、うん、世間的にはどうなのか分かんないけど、うん、いい母親ですね。そう、もう、うん、かっこいい、うんうん、なんか、あ、本当の味方なんだなっていうか、うん、それを感じられるというか、まあ、日本はなんか世間的にして生きてる人多いんで、うんうん、子供に寄り添うよりはその他人から見ていい顔する親とかもいるじゃないですか、うんうんうん、でもすごいいいなと思いましたけど、うん、確かに。まあ、でも少年って実際あんな喋れないですからね。死後禁止なんで、はい、だからまあ少年にもよると思うんですけど、僕が行った少年は名前しか知らなかったです。年も分かんなければどこ出身の子なのかも分かんないし、っていう、死後1回でも喋ったら1ヶ月伸びていくっていうぐらい厳しい。すごい厳しいですね。でも俺も絶対無理や。このおしゃべりで多分3年ぐらいいますね。もうずーっとずーっといるね。一生いるかもしれないですね。まあ今回のこのブルーファイトでもその主みたいなやつがいるわけですよ、うんうん、あ、もうどう見てもおっさんだろっていう、ああいますね、はい、もう俺だからこれどうなるのか、まだ僕はその編集途中の段階とかは見てないんですよ。あ、見てないんですか。僕は見てないです。ちょっと見れる機会がちょっと、はい、スケジュールで見れてないんですけど、はい、だからまあ言ったら高橋努が出てるわけですよ、はい、でその衣装合わせの時にクローズゼロの牧瀬隆の写真が置いてあったんですよ。うん、もちろん台本には違う名前で書いてあるのに、はい、言ったらここに傷をね、はいはい、入れて、マキセの傷ね、髪が伸びてるだけの牧瀬隆なわけです。懐かしかったな。そうそう。それで、それを三池監督に、矢部さんと、あの、牧瀬隆って言わせたいんですけど、一応、原作者の高橋宏さんに許可だけ取れますかってなって、わかりましたって言って、その場で電話したんですよ。で、その電話して、うん、で、師匠、こういうことなんですけどって、まあ、僕らは師匠って高橋さんのこと呼んでるんですけど、師匠、こうなってるんですけどって言ったら、何？めちゃくちゃ面白そうなことしてんなってなって、あ、じゃあちょっと監督に変わりますねって言って、うん。で、監督に言ったら、漏れてくる声で、三池の兄貴、好きにやってくださいって、すごい楽しそうな感じでなって。で、実際に言っちゃってますからね。これは、すずらん高校3年 C 組、牧瀬隆だって言ってるからね。これマジで大丈夫なんかなっていう。まあまあ大丈夫だよ、はい。大丈夫だろうけど。波岡くんも出てますよね、波岡和樹くん。ああ。はい。だからもう、クローズ見た方はね、はい、絶対見てほしいですね。だって、波岡なんて名前を名乗るとこもないですけど、よーく見たら、あの、名札が、ちゃんと、わしおって書いてある。あ、わしお、わしおゴータ。わしおゴータのわしおって書いてあるから、えって思うようなことがいっぱいあるんですよ。うん、これだから、クローズとかゼロツーは特に見てる人は、相当、相当おもろいやろな。クローズ03みたいなところがある。大人になった。確かに。すごいなんかコラボなんだなと思って。僕のチャンネル登録者は僕の同じ年代の男が多いんで、90% 男性なんで。おお。だから見てる人多いと思いますよ、クローズ。三浦君今何歳でしたっけ？僕今32です。ああ、そうか、はい。意外と若いんだよね。意外と。32か。いや、さ。あ、じゃあ30代の男性、まあそのぐらいが、はい、30代前半とかが結構多いってことですね、はい、前半から36ぐらいの人が一番多いんで、あ、そうなんだ、うん、30% ぐらいいるんかな、うんうんうん、だから100万人ぐらいはいるんで、うんうんうん、その年代だけで多分見てる人めっちゃ多いと思うんです。ちょっと上の方っすね、俺。そうね。見てる中では。え、32。あ、でもその次に35から45、うん、が多いんで。あ、そこだ。32って何やってる頃？いや、覚えてないです。ウィキペディア見てください。
え、でもバリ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 じゃないですか。バリバリ、どの辺の作品やってる時はね、俺はクローズの前です、まだ。ああ、そこそこ。はい、俺片桐健やったのが34なんで、クローズゼロの時は。うん、声がいいですよね、矢部さんは。あ、いや、もうただのしゃがれ声ですもん。いやいや、あの打たれたシーンのがね、打たれる時のシーンが、ね。鼓膜が破れるっていうね。あれで？そうです。マジですか？打たれて落ちるところまでは川崎の方なんです。はい、で、あの落ちた後はあの静岡の方なんです。水の中ってことですか？そうそうそう。で、あの水中を取らないといけないので、なんかちょっと海が綺麗で水が綺麗じゃないといけないっていうのもあって、で、もともと撮影前にその沈んでいくところを撮るからっていうんで、はい、その結局あの酸素をもらったりするのに、はい、スキューバのところに練習に行って、はいはい、で下でこうボンベをもらうっていう練習もしてたんですよ、はい、であれが撮影の最終日なんですよ。みんながもうオールアップして終わって、はい、一番最後なんですね。一番最後ですね。だからもうスタッフも割と少なくなってる状況の中で、でそっちに行ってでやるんですけど、でただ三池さんがもうその水中カメラの関係で、ダイバーが映り込んだりすると NG になるから、はい、ちょっとダイバーなしってなったんですよ。で、え、じゃあ俺はどうしたらいいのかってなったら、やばいなと思ったら上がってくださいって言って、はいはい、で、まあ、あと、肺に、要は空気が入ってると沈みにくくなるんで、吐き出さないといけない。なので、ベルトに8キロの重りをつけて、うん、あで、こう落ちていくっていう。いや、結構水深深くないですか？6メートルです。6メーター？はい。で、俺2メーター50と4メーター50ぐらいで耳抜きしないと。はい。っていう、はい。それはもう練習でやってて。はい、これ耳抜きしてもいいですかって言ったら、まあ、できればあんまりやらない方が、どこを使うかわからないので。痛いですよね。はい。で、この繰り返しを、9回やってもらって。アングル変えて。はい。夏ですか？秋近いから。寒いですね。夏もそう。で、水温は8度だったんですよ。でウィットスーツなしで、はいはい、もうペレベラのあれで行って、はいはいはい、でその最後のドーンの時にドーンっていうかもうあのあれってなって、はいはい、耳聞こえなくなった状態で、はい、で結局もう寒いんで、はい、もう震えちゃって、でただ潜って上がって危ないんで、上がって急に上がって息するんでブラックアウトを起こしちゃうんですね。ってなってでバーンってなってまた沈んでいって、うん、それをあのアクション部とかみんな飛び込んで上げてっていうのを結果14回やるっていう、9回じゃなかったんかいみたいな感じで。すごいっすね。ただ三池さんはもうあの矢部さんに何があってもこの映画は公開しますから大丈夫ですっていうことをしかも真顔で言われる。最終日ですもんね。はい、そう、もうみんな大丈夫です。何があってもって、つまり最悪、あの、うん、召されてもそう、召されてもドボーンと矢部恭介にさせるっていう追悼で OK ですから大丈夫です。たまにありますけど、海外でワイルドスピードみたいなね、怖いわと思って。38年ぐらい前ってこと？ん？32時。そうですね、まあ、もう間もなく41になりますけど、牛島始めたぐらい。いやいや、20代ですよ牛島。うん、牛島くんも見てました。牛島よしひこ多分26ぐらいです始めてますよ。え、本当に？うん、悪役が多いんですね、そう考えると。まあ、いろんな役で。今一応勇者の名前も出したんだけど。勇者よしひこ悪じゃないんだけど。あの衝撃、ね、衝撃を与えた。ちょっと世界救ったんだけど。いやもうテレビのもう深夜枠というものを変えたと言っても過言ではない。でも結構犯罪者とかも多いですね。なんかこう、うん、反面教師というか、うん、こうはそれ犯罪だけじゃなくて人間性とか、うん、もうこうはなっちゃいけないよなっていう存在も大事だなっていうのは昔から結構あって、うん、そういうものがそのタイミングで僕に来たってことは、あ、それを世の中に出さなきゃいけないんだっていうふうになんか勝手に思うんで、うん、結構ありますね、そういうのは。だからもっと会うまではもうちょっとあの、ね、印象が強いんで、うんうん、僕としてはもっとなんか怖い人なのかなって思ってたんですけど、全然違くて、はい、基本は多分そうですね、ずっとこれですね、幼少期から。ただまあもちろん15歳で東京出てきて、うん、芸能界入っちゃったんで、はい、こうキューッと閉じたりした部分もあったし、うん、20代の時は結構ちょっともう鬱でしたけど、基本もう全てをもう拒絶してた状態ですけど、それもだから30とかそのぐらい、20後半ぐらいからはやっぱりこう一期一会を大事にして、もっと外に出ていろんなことを経験していかなきゃなっていうふうに
意識が変わって、はい、で30とかで言うとそれこそ吉彦とか牛島とか長く続いたものをやめて、うんうん、プロデュースとかを始めたのが、うん、その30ミクル君の年ぐらい、うん、新しいことを始めて区切りをつけてっていう、うんうんうん、やっぱ俳優さんってその映画監督側にもなれるんですか？結局なれる。そっちの才能もあるんですかね？そのやっぱ全く別物だとは思いますけどね、うん、僕はなんかやりたいと思ってやりた出したんじゃなくてなんか偶然誘われてやることになって、でそれはそれで辛さがあるし楽しさもあるんだけど、はい、どんどん監督やりたいっていう別気持ちはそんなないです。ないですか？もうやってみたけど向かないなと思います、脚本作るのは好きです。僕はプロデューサーというかその全体を見るのが好きです、だからこの役者なのに俺こういう役をやってみたいっていうよりはこの役この人にやってもらったらめちゃくちゃおもろいんじゃないかなとか、どうせだったらこの人こういうので見たいなっていうふうに、だからもう表に出よう出ようっていうよりは、もうその作品全体っていうことを考える方が多いですかね。やっぱそれだけやっぱ魅力ある役者さんたちもたくさんいるので、はい、多分そこは映画の一つの一個のチームの中でやっぱ大きければ100人200人になる中で俳優の一個の役っていうのを毎回やるわけじゃないですか。すごい中心なんだけどすごい狭いことしかやってこない中でプロデューサーっていうと全部見なきゃいけないから、だから興味が湧くし、それをやりたくなるのかなって僕は思いますね。ここしかやってなかったから、ある意味監督もここなんですよね、はい、もうちょっと広く見ますけど、だからそれよりはもうじゃあ監督が何かこうなってるそれをサポートするプロデューサーとかの方がなんか多分やりたくなるというか、興味が湧きますよね。だからなんかミクル君とかそのブレイキングダウンとかにしてもなんかまあお気に入りになってやってるけどやっぱ選手っていうか戦う側の気持ちも分かれば、まあ、それを裁くレクリであったりとかリングであったりとか協賛であったりとか周りスタッフのこととかっていうのはやっぱ見えるから、だからなんかそういうもうグローバルな形で見れる人なのかなっていうのを僕もそう見てて感じてて、だそこはなんか近いなっていう。今回この映画がね初の映画界初なのかな、ペーパービューで一番最初に先行で、はい、本来は逆ですからね、はい、その映画があって、はい、サブスクであったりとかそうなるのが、はい、先にペーパービューはい、で公開してからの映画っていうのはすごいいいと思います。史上初の試みだと思います。しかも多分この独自のプラットフォーム、この映画だけのプラットフォームでペーパービューなんで、それはないですね。新しいですよね、新しい。まあ格闘技もねザマッチからペーパービューが導入されて、まあね、それまではもう普通に地上波でやるっていうのが当たり前だったんで、そこにお金を払うなんてそうですねやりたくないっていうので当時僕はすごい賛成派だったんですけど、まあ、あの当時僕が賛成派って言ったらすごい叩かれまして、やっぱ賛否が、まあ、UFC とかね普通にあの、ペーパービューもちろんやってるんですけど、まあでもペーパービューが導入されて格闘技界はかなり潤ってるし、そうですね、間違いない。やっぱ選手のファイトマネーもそうだし、まあ興行ももちろんねあの派手なことできるしっていうので、なんで映画界もね、これでペーパービューが主流になればもっとその使えるお金も増えて、いやそうなんですね。だから、そのお金を取るからこそ見る側のともその映し出す側のそのプロフェッショナルな仕事、いわゆる CM が入っていない状況の中でのその試合の感覚の待つなきというか、トークであったりとかその展開であったりとか、だからまあ、あこれだからいいんだよなっていう、お金払う価値あるよなっていう、今回のこのブルーファイトの、はい、オーディションにも参加させてもらって、まあ、三池さんから言われて、僕は完全にあの溝口さんと、その映画のメイキング班の方々に術中にはめられたってずっと思ってますよ。なるほど。いきなり締めに入りましたね。いや締めっていうか要はそのブレイキングダウンのね、選手が来てオーディションにも参加してくれたりしてるわけですよ、時にやっぱり溝口さんが言うわけですよ。これブレイキングダウンのオーディションではないしと、絶対に手を出すなよと、なった瞬間にその三池さんや、その三池組のスタッフとかが、まあそうですね、そんなことは言わなくてもみんな分かってるでしょと思ってるわけです、まあこっち側はそうですね、そうそう映画側は、そんなの当たり前でしょ、でも溝口さんからすると万が一があってはいけない、そのね、三池側のところもびっくりしちゃうから、って思って言うんだけど、
その瞬間から分かってますって言いながらもう殴り合いが始まるから本当に、うんうん、だから押すな押すなっていうパターンなのかなみたいなね、はいはい、押すなよ押すなよっていうことをスイッチにしてるんじゃないかっていうのがあって、うん、分かんないですよね、その YouTube のノリというのか、そう流れ分かんないですからね。で俺も普通に溝口さんに、え、あれスイッチになってますって言ったら、いや本当になってないですってなって、うん、えってなって、でもやっぱりこうブレイキングダウンの選手たちってそのオーディション、ブレイキングダウンのオーディションもやっぱアピールをして、うんうん、まあ、勝ち取って、で、まあ、スパーリングとかやって勝って本戦に行ってるから、うん、それが一つのオーディションだと思ってるから、る自分をアピールしなきゃと思って、うん、ちょっとやっぱやっていくわけです、うんうん、だけど役者は役者でなんかこういうことをアピールしているブレイキングダウン勢に対して何も言わないのもなんか自分たちもアピールしなきゃみたいになって、うん、ちょっと突っかかっていっちゃったんですよね。多分止めてもらう、いると思ってる。なるほどなるほど、ね、結構喧嘩起きたみたいですもんね。そうそうそう、その撮影までも。そうそう、だからそのオーディションでそのおいとブレイキングダウンもお前らと違って俺らこの映画のために命かってやってんだよと、うんうん、ふざけたらお前乱闘すんだら帰れみたいになったら、うんうん、なんだこれやめろよみたいな、うん、俺だってお前真面目にやってんだよみたいなって、お前やめろやめろやめろみたいな感じで止めに入って、うん、止めに入るとなんかおいみたいな、え、俺にも来んのみたいな、そのお前なんだよとか違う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 、俺関係ないじゃんみたいなこの年になってからわれるとそうだって俺井上くんですよ、はいはい、井上においって言われた時俺じゃないと思って振り返りましょう。誰もいないのに。あの人マジなんですね。マジです、マジです。あ、マジなんだ。ボイトレをしてた。ボイストレーニングもちゃんとあるんですよ。はいはい、そのワークショップ的なオーディションで、発声というか。そう。はい、もうちゃんとした先生に、いや、こんなお金払わなきゃ習えないよっていうことを体感できてて、うんうん、言われて、俺も参加してたぐらいなの。はいはい、ミッションに、どうせならと思って、うん、みんなと一緒にやろうと思って。その俺はボイトレなんかやるってんじゃねえんだよ。芝居やるすな、うん、ぶち切れて。みたいな、うん、井上くんに僕も一回 YouTube でドッキリ仕掛けたら、うん、放送できないぐらいのことが起きて不良金持ちたんですよ、原宿で。あ、本当にボコボコにしちゃってこいつやばいと思ってあれからもうちょっと YouTube は出してないですね。本当に喧嘩したい人なんですね。危ないですね。いやだからびっくりして、だそういうのがあって、でまた三池さんもなんかんあれ使われんのかな。あ、大丈夫ですか。ちょっとね、わかんないけど、そのガチで、うん、もうそれこそ溝口さんこれは使わないでって言うぐらい、確かにね、それ聞きましたけど、はい、それ使うべきでしょ、どう考えても、うん、いやもう三池監督がぶち切れてるっていう、それもサムネでしょ、それ見たい。オーディションで井上がわーおらーってガキッてなってで俺もマジでっていう、それ使いましょう。そうで、いや俺からしたらやっぱ三池さんも、俺は切れたというよりは、うん、その切れたという表現ではなくて、うん、ちゃんと井上に向き合ったという、うんうん、あー同じでしょ、っていう俺はなんですよ。いや、そう、それはそうです。そうだから、あーこれやろうっていうものに対して大人が周りがまあまあまあって止めてる分、この熱い気持ちに応えるとしたら、このガキ言ってやらなきゃわかんねえなと思ってバッと言って、うん、このガキおらーっていう、だからそういう大人だっているんだぞ、なんかまあまあまあで止まらないのが分かってるからですね、そう、うん、そういうタイプは。だから俺はその最初のはぁっていうのはもうやるしかねえかっていう感じだった、うん、そういうことですね。ただ俺からするとそれ以降のの方が使えないと思ったんです。いや、そりゃそうだ、はい、あの三池さんがバーって切れた後にそのいかに使えないっつったら言っちゃダメなの。俺はそれでも顔面蒼白になって、ああもうダメかもと思って、それも使いましょう。一番怒らせたらあかん人怒らせたと思って、綺麗にちゃんと表現しないでください。全部使いましょう朝倉みくるチャンネル使っちゃいます。ちょみくるくん、そうなるとね、いやそう、あんただね。そうですよ、あれは完全にあんただね。完全にそうです。今やっちゃいましたもん。誰がどう見ても、ちょっと離れてください。いやでも見え方として、俺じゃないけど、その監督が切れたんじゃなくて、
ね、本当にその井上に向き合ったんだって。遅いです、遅いです、遅いです、フォローしても意味ないです。いや、遅いです、遅いです。あれやんなければまだ良かった。そうか、分かんないから、そこ切ればいいじゃない。いやいや、ダメです。だってよ、この人たちが切るわけないじゃないですか。ちょっとそんな、うわー、またや、和田のスタッフが、わあ、矢部さん、取れ高ありがとうございます、みたいな、その、矢部さんのおかげで成立しますよ、みたいな、もう僕らみんな関係ないんで、みたいな。完全そうなってますね。ただまあ、次の三木君に僕がいないことは間違いない。僕だけがこう、あいつだったっつ。またあの海のシーンやらせて。14回沈められて。あれを使えないんだったら、でもぶっちゃけ。ちょっと、おい、もうやめろって。僕ら関係ないですわ。怖っ。はい、ということで、対談してきたんですが、いかがでしたでしょうか。夜明けチャンネルの方でも一部あの動画を公開しているので、概要欄の方からチェックしてみてください。また夜明けの各種 SNS でも映画の情報をいろいろ発信していますので、こちらも概要欄の方からチェックしてみてください。さらにですね、ファン参加型のプラットフォーム、フィナンシュ、こちらの方で、夜明けコミュニティを、盛り上げてい、きたいなというふうに思っておりますので、皆さん各種ですねコメントなどもリンクしておりますから、どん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 、広めていただければと思います。コメントリンクしてるってどういう意味ですか。コメント、あ、コメントのリンクからね、ごめんなさいごめんなさい。一個いいですか、うん、フィナンシェです。フィナンシェね、フィナンシュって言った俺そこだけは、いやもう全部全部間違えた。はい、ゆくゆくお疲れ様です。どうしますか。やばい、いや、なんか本当映画もさ、はい、ようやくこうだいぶ進んできて、はい、すごいことになってきましたね。俺たちが当初想定したスケールよりもなんか上回ってきたよね。はいはい、すごいことになってきました。本当に盛り上げたいですね、ここまで来たら ね、うん、最初はもうすげえ無茶振りされたからいけるか悩んでたけど、まさかここまで来るわって感じなんだけど、ただ俺たちの中では結構盛り上がってきたけど、視聴者の人たちも一緒にこう巻き込んで、もっともっと盛り上げていけないかなと、そんなプラットフォームを実は探してて、実はいいものを見つけたんだよ。それがフィナンシェです。フィナンシェフィナンシェはファン参加型のプラットフォームで、大きく2つ機能があって、で1つはこう会員権、トークンをお金を出して買うと、その会員の限定特典が受けれたりするのね。例えば試写会来れるとか、あとは例えば制作過程に携われるとか、まあ、こういうのが一つで、二つ目は株と同じイメージで、そのフィナンシェのコミュニティでこのプロジェクトが活性化していって、トークンを買ってくれる人が増えたり、このプロジェクトが盛り上がっていくと、どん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 持ってるトークンの価値が上がって、株みたいにこう金銭が増えていくっていう。面白いですね。そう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 、クラフォン的な要素と、そう、なんか仮想通貨的な要素。そうそうそう、はい、夜明けフィルム初の映画ブルーファイトの公開を記念して、今話題のコミュニティアプリフィナンシェにて夜明けコミュニティがオープンしましたので、ぜひ皆さんそちらでご参加いただけたら嬉しいです。アプリをダウンロードして視聴者同士の交流だったり、最新情報を、ね、手に入れてください。詳しくは概要欄とコメント欄の方にあるのでチェックお願いします。ヒーローズはSNS で人生を変える場所。現役のインフルエンサーがマンツーマンレッスン、1ヶ月で100万人達成した生徒も。今なら LINE 登録でプレゼント配布中。詳細は概要欄から。ブルーファイト青き若者たちのブレイキングダウンは、建国のほか UTE ホスティングホールディングス、 NX リゾート、メテオラン、その他ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。